はいどうも、ルクスです。今回は、マリオカート8デラックスコース追加バスに GC ワリオコロシアムが来る可能性について話していこうと思います。なお今回リーク情報を取り扱います。さらに今回の動画は別に初めての動画ではありません。このワリオコロシアムについては以前にも触れたことがあります。そちらで具体的な話をしているので、ぜひそちらもご視聴お願いします。では行きましょう。まず結論を言ってしまいます。ワリオコロシアムが来る可能性は格段に上がっています。一方で結局来ないかなとも思っています。はい、一言で言うのであれば、ワルイージスタジアムが来てワリオコロシアムは来ない、そのような結論ですね。そもそもなんで今回このようなことを言い出したかというと、実はマリオカートツアーの方で変な動きがあったんですね。その変な動きというのは、どうやらハロウィンのツアーに GBA テレサレイクを出すと、そんな画像をね上げてきたんですよ。はい、GBA テレサレイクっていうと、マリオカート8デラックスコース追加バスの BGM リークで登場しているコースです。あのコースが、マリオカート8デラックスに来る前に、マリオカートツアーに来ちゃう。そんな情報が飛び込んできたわけです。たったそれだけか。いえ、これめちゃくちゃね、話変わってくるんですね。っていうのも、私はこの第3弾の GBA 枠が、まだリメイクされたことのないコースが来ると思っていました。しかし今回マリオカートツアーに登場させてしまうと、もうそれは一度リメイクされたことのあるコース扱いになってしまうわけです。ってなるとね、今回のリーク情報だけで言うと、この第3弾のリメイクコース、これ全部一度以上はリメイクされたことのあるコースとなってしまうわけです。これ非常に重要なことになります。というのも、第1弾のキノコリッチウェイ、第2弾のスノーランド、これ全部一度もリメイクされたことのないコースでした。この法則が第3弾で急になくなるとは思えないんですよ、私。ではここまでが一応今回のことの概要になりました。こっからはさらに深掘りして、この話題について触れていこうと思います。まずこんなツッコミが飛び込んできそうです。ワルイージスタジアムって確か画像の方でリークされたんじゃないの？はい、確かにリークされました。半年前上がったマリオカート8デラックスコース追加バスのプロモーション画像にワルイージスタジアムがはっきりと映っていました。この画像だけで判断するのであれば、もうワルイージスタジアム確定で、ワリオコロシアムはない、そのような結論になると思います。一方で、私はこのプロモーション画像自体が今あまり価値を置いていません。というのも、これ全部マリオカートツアーのコースなんですよ。グラフィックの感じがもうツアーそのもので、この赤い電柱だっけ、わかんないけど、この RMX コースみたいな道がね、設置されているわけで、これマリオカート8デラックスじゃないやつなんですよね。このようなことから、私はね、この画像が、このマリオカート8デラックスコース追加バスの開発の割とね、最初の方に作られたものではないのかと考えています。ちょっと説明が下手くそで申し訳ございませんね。つまり、このワルイージスタジアムの画像、これも任天堂の方が、とりあえずこの辺にマルイージスタジアム入れておこうかなっていう感じで配置したものであり、それが現実になるわけではないと私は思うわけです。続いて、これ割と重要だと思います。最近気づいたんですけど、そういえば第1弾のキノコリッチベイ、そして第2弾のスノーランド、これら2つって一切リークされていなかったと思います。それは当然マリオカートツアーのリークも含みます。これら2つのコースって任天堂が正式発表するまで一切取り上げられることのないコースでした。マリオカートツアーにはもう1年前以上からいろんなコースがリークされています。でもね、その中にキノコリッチベイ、スノーランドは記載されていなかったと思います。これ私の情報不足だったら申し訳ございません。つまるところ、この2つ任天堂が厳重に守っていたコースとも言うことができるわけです。よって何が言いたいかというと、ここで任天堂が誰もが考えそうなコースを登場させるとは思えないんですよ。もうみんながワルイージスタジアム来ると思っていた矢先にワリオコロシアムをぶっ込んでくる、このような予想を立てることができるわけです。正直ね、第2弾の時私は驚きました。私は 100% バニラレイクが来ると思っていました。ところが実際に来たのはスノーランドでした。確か第1弾のココナッツモールにバニラレイクの匂わせありましたよね。あの匂わせからのスノーランドですよ。こんなの誰も予想できませんよ。っていうことから、今回のこのリーク騒動を含めて任天堂は全てお見通しなのかもしれません。いや、さすがにないかな。っていうのも、
アイスビリディングがね、その発表前からアイスクリームコースとしてリークされていたんですね。だからその辺については正直こじつけかもしれません。このリーク騒動が単なる任天堂のミスなのかもしれませんね。はい、ここまでワリオコロシェマが来る可能性について肯定的に話していました。一方で私はね、やっぱり来ないのかなとは思っています。それについて話していきます。もういきなり言っちゃいますが、この第3弾の GBA 枠、これテレサレイクではなくオンボロ桟橋が来て、 GC 枠にはワルイージスタジアムが来る、こういう予想を立てられてしまうわけです。このようになれば、先ほども言ったまだリメイクされていないコースが一つ来る、この法則を厳重に守ることができるわけです。確かにテレサレイクとオンボロ桟橋は似ています。 BGM も全く一緒です。しかしコース名も違ければ背景も全然違います。以上のことから、オンボロ桟橋をまだ一度もリメイクされたことのないコース扱いにすることが可能となってしまうわけです。するとね、もう何もツッコミのしようがないんですよ。正直これがね、一番可能性としては高いかなとは思っています。いや、もちろんワリオコロシアも来てほしいけど、そういえばオンボロ桟橋あったなっていうね、ちょっとねぬか喜びしちゃった感はありますね。さらにもっと言うと、任天堂がこの第3弾のムーンカップ2コース目にワリオコロシアムをぶっこんでくるとは思えないんですよね。ワリオコロシアムって割とダブルダッシュファンからしたら来てほしいランキング1位ぐらいなコースですよね。そんな鳥を飾るようなコースが何とも言えないこの2コース目っていう場所に配置されるとは思えないんですよね。もし私が任天堂社員なら、第6弾のトゲゾーカップ2コース目とかに入れると思います。このようなことから、私はね、なんだかんだ結局ワリオコロシアムではなくワルイージスタジアムが来てしまうのではないかと考えています。はい、ちょっとね、非常に残念なお知らせとなってしまいました。しかしここね、最後まで聞いてほしいところになります。まだ希望はあります。これだいぶぶっ飛んでいますので、コメント欄多分炎上しちゃうかもしれない。いいですか、言いますよ。任天堂はオンボロ桟橋もワリオコロシアムも第3弾にぶっ込んでくる。どうでしょうか。まだリメイクされたことのないコースを2つ同時にぶっ込んでくる、これだいぶ大胆な予想ですけど悪くないですよね。別に第1弾第2弾のまだリメイクされたことのないコースが1つずつだっただけで、それがこれからもずっとそうとは限らないじゃないですか。だからこれ、私が同時に存在しないと思った2つのコースを同時に登場させてしまう、これ任天堂やってきたらかなり熱いですね。もう紹介映像来た瞬間、私は発狂すると思います。 Oh my god, no way みたいに変なこと言い出すと思います。はい、っていう感じで今日の動画は終わりたいと思います。ぜひね、あなたの意見をコメント欄に聞かせてほしいです。正直やっぱワリオコロシアム来てほしいけどね。あ、そうだそうだ、言い忘れてたわ。ハーフパイプ追加されるからワルイージスタジアムが来る可能性高いんだよね。正直あのコース、もうコース中にハーフパイプが設置されていて、多分マリオカート Wii やった人ならあのコースのハーフパイプのインパクトは大きいと思います。だからね、そういうことだ。ごめんな、ワルイコロシアムファンたち。では今回の動画を終わりたいと思います。今回もご視聴ありがとうございました。ではさようなら。